あとはそうだね、 PCDJ のやっぱりあのレコードだとこう直にレコードを触るから、はい、触ってるっていう意識があるけども、はい、PCDJ の場合はあの例えばコントローラーでやってても、はい、直にそのファイルを触ってるわけじゃないんで、そこの距離感みたいなのはちょっと感じるのかなっていう、ね、あの気はしますね。なんで、まあ、間接的な感じはすごいするのかなっていうことかな。やっぱコントローラーだと、うん、そのまあそのスクラッチライブを置いといてコントローラーっていうことにプレイ今特化させたら、うんうん、その分かりづらいですよね。やっぱさっきも言った通り、うん、そのあ どこを動かしたら何がどうなるのかとかね。そうです、うん、とか逆にいろいろ機能がつきすぎてて、うん、何でもできちゃってね、うん、それがその進歩につながるかって言ったら全部つながらなかったりとかっていうのはありますし、うん、意外とだから簡単に始めれるのかもしれないけどちゃんと使いこなそうと思ったら結構難しかったりとかする。そうですね、うん、あのただピッチを合わせてくれるっていうのはまあでかいけどね。それが醍醐味だったら気がしますけどね本当は。うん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 、なのにっていうところは、うんうんうん、まあまあそれも、うん、一つ利点であり、うんうん、悪い点ウィークポイントだったりする。うん、どっちもっていうね。そうですね、うんうん、そうですね、うん、ただ逆にだから言うとピッチがこう好きな曲と好きな曲があって、まあ、例えばそのドラえもんの歌とアンパンマンの歌があって、はい、ピッチに出そうですね。ピッチが、はい、自動的にあった瞬間っていうのはすごいやっぱり楽しいんで、そういうものがお手軽に味わえるのかなっていう。そうですね、今だとオートシンクっていう機能がついてるので、うん、勝手に合わせて弾いたりしますので、うんうん、超便利ですね、うん、で実際僕も今サブ機で VCI300 っていうベストアックスのやつを使ってて、うんうん、家では全然使ってるんですけど、うんうん、まあ超楽しいとは思います、うん、本当に、うん、実際現場では全く使わないんですけど使えないじゃなくて使わない、ちょっと今では完全に使えないじゃないですよ。カットしないです。いや本当に使えますよ300。すごい楽しいし、うん、もうみんなこれくらいで十分じゃない、これくらいというか、うん、その VCI300 みたいなぐらいのその価格帯だったりとか、うん、もう十分楽しいですよね、うんうん、もうほんと十分だなっていうか、うん、これ以上ないなとは思うぐらい楽しいですね、うんうん、DJ の楽しさが十分味わえるものだとは思います。ギュッと詰まってる感じですね。そうですね、うん、やっぱそのアナログレコードとかだと、うん、まあ、DJ 始めようかって思っても、うん、例えばもうアンプの電源つけて、うん、ミキサーの電源つけてでターンテーブルの電源つけてでレコード選んでっていう、うん、そういう、まあ、タイムロスみたいなのが、うん、やっぱそういう隔たりがあればあるほど、うん、まあ、めんどくさいなっていう風になっちゃう、うん、で練習するんですけど、うん、PCDJ とかだとパソコンつけててあちょっと練習しようかなってなったら、うん、もうパッと USB つないで、うんうん、あれとあれつながるかもしれんとか視聴してた時とかに思ったらもうすぐつないで、うん、もうすぐ DJ ができたりするのは、うん、すごい機動力があって、うん、あるなと、はい、うんうんうん、楽しいは楽しいと、うんうん、まあ普段その iPod で聴いてる曲とかでパッと DJ できるし、ね、そうですね、うん、そういうのはすごいいいですね。全然売り文句じゃないですけど、やっぱ理想は本当アナログレコードとターンテーブルセットだったら CDJ セットプラス、うん、そうパソコンのスピンとか、うん、もう2つ味わっちゃおうっていう。そうですね、その贅沢な感じ良さを、うんうんうん、それができたら本当に、うん、そうやって使ってるプロの方ってすごい多いと思うんですよね、うん、もう自分が使ってみてあこれはいいなと思ったっていうか、うんうんうん、それをじゃあそのまま現場に持っていくとかそれをメインにするっていうわけでもなく、うん、家でとりあえず楽しいからっていう部分ではすごい十分っていうか、うんうん、
それができたら最高な環境だなとは思います、うんうん、なるほどですね、はい、うん、まあとりあえず、まあ、PCDJ の欠点から話して、でまあ便利なところも話してって感じですけど、はい、とりあえずですね、今度はじゃあ、あのいっぱい出てるじゃないですか、うん、機種が。で正直言ってもう陽介管理人もですね、ちょっともう出過ぎで分かんないこともないんですけど、まあ、一応こういう仕事なんで、いやでもみんな分かんないだろうなって思って、絶対分かんないと思う。ですで めちゃいっぱいあるじゃないですか。でこれどうすればいいんだろうっていうところの話をあのちょっとしたいなと思います、うん、でまずそのまあ、はっきり言ってもうこの動画で限られた時間で説明することはできないし、あの本当に触りだけやっていきます。でただ本当に、そういう迷ってる方々のお力になりたいなっていうのは思うんで、おたれこの PCDJ のサイトで徐々に、アップしていこうかなということは思います。でまあ、取っかかりなんですけど、まず第一段階にさっき散々話したけども、本当に俺 PCDJ でいいのかっていう、うん、ことで、逆にターンテーブル CDJ の人も俺本当ターンテーブルでいいのかとか、まず疑問を持ってもらって、はい、ターンテ買うなら買うでいいけど、 PCDJ 買うなら買うでいいけど、他のジャンルのことも一通り見てから買ってもらった方がいいんじゃないのかなっていう、そうしたらまあ後悔することもないのかなっていうことを思います。で、まあ、調べて、でよしじゃあ PCDJ になったと。でその時に、次はどうすればいいのかっていうと、まずですね、ここはぜひやってもらいたいって言ったら変だけども、お願いしたいのは、コントローラーってすっごいいっぱいあるじゃないですか。多分サイトを見てもらえば分かるんだけども、いっぱいあって、もう陽介管理もちょっと動揺するぐらい結構あるんだけども、ソフト DJ ソコントローラーってありますね。まあこれはコントローラーだとしたら、これだけでは音は出ない、 DJ はできないんですよね。パソコンがないとできなくて、でパソコンソフトの方、このコントローラーじゃなくてパソコンソフトの方をまず調べてもらうと、うん、で今の現段階、2011年4月の段階では、セラートスクラッチライブ、はい、あとセラート、あセラートってメーカーなんですけど、セラートスクラッチライブ、あとセラートイッチ、トラクター、はい、トラクターデュオ DJ、はい、DJ3、 あ DJ っていうあのソフトね、DJ3、あと重たデカダンス、デカダンス、はい、バーチャル DJ、 バーチャル DJ はうん、うん、バーチャル DJ あんまりあうん、うん、あんまり最近あれですけど、バーチャル DJ と、あとあれこれ台風とかでついてるやつ、あバーチャル DJ か、バーチャル DJ です。あごめんなさい、すいませんでした。バーチャル DJ バリバリでしたねバーチャル DJ で、あとはなんか LE とかがあったりとか。そうですね。だからまあ大体そのまずソフトを調べてもらうっていうことからやると分かりやすいのかなっていう。何がじゃあ決め手なんですか、そのソフトは。じゃ実際僕は、うん、僕の考えは、うん、どれでもいいと思ってるんですよ、うん、なんでそのまあ、うんうん、まあ、アナログでまあ、うん、未だにやってるんで、うん、まあ、化石みたいな考え方だと思うんですけど、うん、結局まあターンテーブル回りゃいいじゃんみたいな、曲流れればいいじゃんみたいなところがあるんで、別にテクニックスじゃなくても別にできるしねそうですね、うん、極端な話言うとね。なのでそしたらソフト何がいいのかとか、うん、まあもちろんトラクターとかスクラッチライブって有名なので、うん、まあ良さそうだなとは思うんですけど、うん、じゃあ DJ とか LE とかいっぱいあるじゃないですか、
実際に、まあ、質問されたら答えれますけど、うん、多分、うん、けどじゃあぶっちゃけどうなのって言われたら、まあ、どれでもいいっすよっていうふうに僕はなっちゃうっていうか、うん、説明できないので説明できないというかその楽しみが、うん、その実際はそのまあ VCI300 を使ってるんで1しか使ったものが、うん、現段階では、まあ、持ってるけど開封してないですけど、うん、っていうのがあって、うん、でどう何を、うん、じゃあ若干切れてるよ顔が、あはい、うん、何をまあいいけど切れるなら切れるわ、うん、何をじゃあ重視すべきなのか、例えばこれから選ぶ人は何を重視するべきなのかなっていう、うん、一緒みたいじゃないですか、うん、やっぱしさっきおっしゃった通り、うん、調べるのはやっぱ重要だと思いますし、うん、違いは絶対あるので、けどじゃあ、うん、大まかに、うん、もう多分これを見てくれてる人たちは、うん、もう早くやりたくてしょうがないと思うし、うんうんうん、もうそもそも何だみたいな、あもう分からんみたいな、うん、もう多分コントローラーの時点でいっぱいあるので、うん、もう分からんって言ってまたソフトも調べなあかんのみたいなまた課題設けられてみたいな結構そのフラストレーションある気がするんですよ、うんうんうん、なのでじゃあこれだったらいいんじゃんみたいな、うん、これがやっぱついてた方がいいよとか、うんうんうん、っていうのがあったら、うん、あったらというかもう僕もちょっと教えてほしいなっていうまあ分かるは分かるんですけど、うん、良さ、うん、それぞれあると思うんですけど本当にでもビビたるもんじゃないですか、うん、違いってそう、うん、それは本当そうです。ようできてますもん、ね、何のソフト使ってもよくできてるから基本別に何でもいいしっていうのは本当そうなんですよね、はい、ただあと現場との兼ね合いとかでね、まあそれはあると思います。本当現場志向の、あの人たちとか例えば周りに DJ の友達がいてもう1ヶ月後にお前 DJ させるからなって言われて先輩に言われて無理やり買うみたいなそういう人とかは そこの現場に合わせた方が、まあ、セラートだったりだとか、まあ、そういう人 CDJ とかってほしいですけどねトラクタースクラッチだとか、はい、まあ、その環境に合わせてやる方がやりやすいのかなと、はい、いうことは思いますね、うんうん、なんでまあ基本的にそのソフトまあ、一通り見てもらって、うん、まあ別に直感で決めてもらってもいいのかなっていう、うん、見た目みたいな、うん、なんか本当に大事なのは書ける曲だしどういう表現をするかプレイだと思うんですよ DJ の。だからどれ選んでも本当それなりにできるっていうあのここはあるかなってことはとりあえずまあ、うん、現段階では、うん、まあフィーリングに任せろ的なことになってるってことでただ一つあれなの例えば DJ ケンタロウさんを見て、うん、はい、DJ ケンタロウさんになりたいなっていう人とかあとは DJ ターシさんみたいになりたいなっていう人とかフランソワ・ケボーキアみたいになりたいなっていう人とかあのいろいろと、うん目標大沢慎一さんみたいになりたいなっていう人が、はい、っていう人は同じような機材を買った方がいいよね。絶対そうですね、うん、もう同じの買った方がいいですね、うん、もう憧れるコピーロボットみたいな、はいうん、そうしたらやっぱ近づく一歩になるんで、うん。